皆さん、こんにちは。2023年11月の20日、22時、27分。昨日、河川の撮影に、行ってきましたけども、まあ、ちょっと爪の先の方ちょっとわかりますかね。血の跡がついてるの。この指です。この辺りですね。これ何かっていうと、指が裂けてるんです。切れ込みのような形でね。神がかり的な力でやられてます。何回かこの辺の、この手の話、淡井圭介の話をしっかりと覚えてる人は思い出せると思いますけども、2002年サンパレスロッコで勤務していた時に、結婚式場です。まあ、勤務者の中に、人材派遣会社のもの、が、まあ、私自身が人材派遣会社のものだったんですけども、まあ、他の営業所から来ている人間、まあ、どのような人間が入り込んでるか分からなかった。で、その人間やそこの勤務者の人間らに半年後に肺に穴が開けられる話をされているんです。で、やられましたね。左側の肺に穴開けられています。2003年の1月。それも人為的にこう人を刺したりだとか殴ったりだとか一切手が触れてない状態でです。それが神がかり的な力の世界の怖さですね。まあその時電波で、今思えば多分電波の音声だと思うんですけども、それか実際110号室に男3人がたむろしていてタバコを吸うような、まあ話し方とか息の仕方でわかります。タバコ関係ですね。タバコを吸ってるような男、3人組の声が聞こえてましたね。まあ私のことを悪く言うような声ですね。だから自分たちの世界で妄想を広げて、淡井圭介の状況も知らずに、身勝手に淡井圭介のことを悪者扱いしていた。そして神がかり的な力で攻撃を加えてきた。それから指の皮膚が裂けたりとか、そういうような攻撃方法っていうのは家の中でもやられました。右手の親指のこの辺りなんですけども、電波で、斉藤真美というアナウンサー、朝日放送、テレビ朝日系列の、関西にあるテレビ朝日の、テレビ局は朝日放送という名称なんです。テレビ朝日とは違う名称です。一応会社の登記簿では、関西本社、関東本社っていう形になってるんですけども、まあもう会社の名前遊びですね。本社は東京ですよ。同じ、もともと朝日新聞系列、朝日グループ系列ですから。でそこに所属している斉藤真美というアナウンサー、2003年、ホテルオークラ神戸、淡井圭介がメインバーで、勤務している頃に、結婚話を持ち込んできた。手紙で告白するような内容の紙を持ってきたものなんですが、まあ、そのものは、その手紙を淡井圭介に渡さずに自分で回収して帰りました。だからそれ理由でテレビに出たのか何のか知らないですけども、そのものも何度かこの辺りをうろついています。でそのものはガラパゴス携帯の頃の携帯電話を取り出して淡井圭介の横を通り過ぎるときに、少し10メートル前ぐらいからですね、おばちゃんが悪いとって言って打ち込んでましたね。多分そのものが斉藤真美ですね。その後ですね、淡井圭介の右手の親指が神がかり的な力で皮膚がどんどん裂けていった。肉は見えてる。でコンピューターやめろと言ってもやめない。電波でつなげるなと。テレビ局の暴走は過ぎる。テレビ局に自由な権限なんか与えちゃダメ。完全に違法行為がフェイクニュースを流しすぎてるから。言ってる内容めちゃくちゃ。エネルギーの残存量問題もしっかりと話しない。それは自動車メーカーから金もらってるから。で自動車メーカーのお金のもとたどると税金や。何回もこの話説明した。もともと自動車業界の会社は30社ぐらいあった。軒並み倒産。当たり前や。
愛知県には豊田市っていうものがある。行政がまとめた。それで効率化を図って、どうにかした。だから行政が偉いんじゃない。全然違う。行政が加わってるのに、エネルギーの残存量問題が昔からあったのに、それでもともと第二次世界大戦とか始まってるのに、無頓着になった。売ることばっかり考えるようになった。売ったものが偉いと勘違いし始めた。金の話ばかりするから、テレビ局の人間が、特に経済番組。大事なことを先に教えてない。今の世界は完全に真逆や。今の状況下で株価なんか普通上がらん。昔のバブル崩壊よりもひどい状況が多分来る。これは総理、内閣、他の国会議員の人たち、各都道府県知事、市長、各議員、しっかりと理解してください、現状を。人口問題の話はもうすでにもう一度話を上げている。ここ4年ぐらい前から急激に人口が減り始めたのは、世界中から二重国籍や三重国籍だった人の死亡者例を他国から分かるところだけでいいから回してくれと言って、いろんな国から死亡届が届いてきたんじゃないですか。数年前に私が各報道から一斉報道してもらいました。多分この国には1億人いないって。家の件数調べてるか分かってる。全ビラを自分でかけてる。インターネットで淡い圭介にごちゃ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 言ってくる人間、そろそろもうアカウント開示するぞ。複数の人間で打ち込んでるやろ。どうせこの近所の人間やろ。大したことないね、お前ら。こっちは本当に全ビラかけと。どこにどれぐらい家があるか分かっと。持ち出し枚数が決まっとうって YouTube で言ってるやろ。お前たちが読んでる内容をしっかりメモせえへんからや。一時停止を何回も押せ。メモせ。淡いケースがどれぐらい分かってる人間か自分で確認せ。ああ、今のな、あの声に変わった瞬間。お前ら確認せえへん気やな。あかんわ。そんな人間が議員秘書とか言ってるんだからな。コピーして遊んでるか。マスコミ連中がな。あの人が言ったことだからとか。パソコンの記録をコピーして。それで金稼いできた人間ばっかりや。ダーティーな世界しか作られん。どこ見渡してもそうや。まず、荒井圭介の、指が裂傷させられた件に関して、河川水門開閉式玉発電の撮影を行ってる時にやられてる。心当たりは何個かある。この指、中指。阪神タイガースの才木投手、指怪我したのどこだったっけ？マウンドで血流していたとき。それと、親指のここ、藤浪晋太郎、同じ箇所、きっと。天の神様への安全のお祈り、危険なのかもしれん。その分早く傷が治ってるんとちゃうか。コンピューターは変な方法を覚えと考えられる良さするぐらいや。時間軸は全然違う。才木投手が血流したのはあれは何ヶ月前や。1ヶ月ぐらい前とちゃうか。もう11月20日やぞ。ということは、過去に怪我した人間が未来の人間に対して傷を負わせることができるっていうことや。あともう一つ、その斎藤真実の右手の親指の皮膚が裂けてきたのは、お父さんが悪い、お父さんが悪い、お父さんが悪いって子供の頃の斎藤真実の声で電波で聞かされてる。台所でやめてくれ、やめてくれって言っていても。人間がしてると思え。コンピューターの AI 攻撃や。どういうふうな要素でそれが発動してるのかわからない。もう国会議員の人たちも、淡井圭介より年配の人たち多いですけども、敬語は抜けるん。もう今回のこの件は、もう許してほしい。ずっと異常な攻撃にさらされている。行っている行動が正しいのに。で、自民党の、
人間が国会で、国会議員の自民党の人間が河川水門改良式ダム発電や地下水流トンネル発電をしないっていうことを伝えてきた正式なルールで、それは今から3年ぐらい前の話や。どういうこと？こちら正規のルートだった。自由民主党神戸市議団政務調査員中根俊之。で、画像がぼやけるところが正直おかしい。本当はピント自動で合う。こういうふうな政府関係者の個人情報をなんか作るかね。これが隠蔽工作をしようとしてきた人類の末路や。ずっと遅れる。これ以上河川の撮影しに行って神がかり的な力で攻撃を加えられるんだったら、もう撮影なんか行きたくないって普通思う。自分の実費で生かされてるだけでも普通そう思う。普通は賃金が出るものや。自民党の考えてることは本当にわからん。誰が断った？で、この中根っていう男はもう老人の男性ですが、誰に聞いた？国会議員の名前を明かしてくれと言っても明かさなかった。向いてない。政務調査員に。政務調査官でもいい。同じや。意味は同じや。昔もこの男は断りに来てなかったか。神戸市立ホテルフルーツラパークに。青いケースが二十歳ぐらいの頃、河川水門改良式ダム発電、地下水流トンネル発電。ずっと話がおかしい。岸田さんが淡い系ですけど、電話一本電話すれば済む話や。岸田さんにエネルギーの残存量問題を解決する意思は感じられん。本当に普通先に犬一番に電話かけてくるものや。一日一日が手遅れになる。設置が早ければ早いほどガソリンやガスの消費量を抑え込める。石炭も、ブランコも。淡井圭介の言った通りにしっかりと工事して、貯水してくれたら、向こう側はもう24時間、多分1メートルかける1メートルずっと回しっぱなしにできる。下流の方は。向こう側の上流の撮影で、ある程度歩いた時点ですぐに、それなりに水の量になってるのは撮影できてる。ただしその先で水の量が落ちてる。河川の底をコンクリート化してないから。抜けとも水が。それもかなりの量や。合流してる河川は他にもいっぱい出てくる。そして水は明らかに足されてる。だけども水の量が減ってる。武田温泉で降りたところの撮影した動画を見たらわかると思いますけども、清瀬台のところから高さ50メートルぐらいのダムを作ったときに、多分あの地点かもう少し奥のところまで水が満水になれば貯水できる。そこからできる発電の量はやはり大きい。数キロあります。高低差もそれなりにあります。もしかしたら30メートルぐらいで、まあ、あの辺りぐらいまで水が来るかもしれませんけども、貯めれるときに貯めといた方がいい。あの辺りは満水になっても上から溢れ出してそのまま目の前の川に流れていくだけ。門を通り越していくだけ。あの辺りに民家はない。両サイド完璧。ちゃんと考えて、作る場所考えてる。有野川とかも、それなりの水量あります。すべての河川をしっかりと工事したときに、河川水門改良式ダム発電が、まあ、JR 道場あたりから、1メートルかける1メートルを24時間回せるかもしれないし、20センチかける20センチを24時間回して、1メートルかける1メートルの方を併用して、朝から昼前までと夕方から夜まで
まあ夜少し過ぎぐらいまで使用すると。そうすることによって大きな発電量を得れると。だから20センチ ×20 センチにしても、1メートル ×1 メートルにしても24時間回すことに意味がある。ギア比によって回転数を上げていく。そうすることによって発電量を継続して増やしていく。だから時間があればあるほど限界値が来るかもしれませんけども、高い発電量が見込めます。数キロにわたって貯水された水、三峡ダムの放水した時の映像を見ればわかると思いますけども、とてつもない量の水が出てます。ああいう威力を一点のところに集中している。だから地下水流トンネル発電式で、その20センチ ×20 センチのところを先に、まあ、最初は10メートルでいいかもしれません。まだまだ先伸ばしても大丈夫だと思ったら、20メートルでも30メートルでも100メートルでも200メートルでも、多分水圧がとてつもないから基本的に100メートルぐらいは設置できるはずですよ。その間に何十基も設置すると、あとはギア比でどれぐらいの回転数まで持っていけるか、どれぐらいのタービンに対して兵庫県でいうと、向こう側以外にも加古川、稲川、まあ、少しですけども新湊川の方もある程度は発電できます。一度水さえ貯水すれば、まあ朝から昼と夕方から夜にかけてぐらいは発電できますね。あとは閉じておいて水を貯水できたら、また水分、水の量が回復しますから。まあ、新湊川ももう少し先のところまでまた撮影しに行きますけども、まあ、あの箇所は2段式ぐらいになりそうですね。で、市川、揖保川ぐらいですね、兵庫県で大きな河川は。大阪からも淀川の上流、宇治川とその上流、琵琶湖のところまでと、で、高山ダムの方の河川と、あとは桂川。京都の嵐山の方とか鴨川とかの方ですね。加古川に関しては上流の笹山のところをこの間撮影しに行った時に、相当河川の幅広かったですから、で多くのところもどれぐらいのところからそのどれぐらいの本数の河川が合流しているのかっていうのは大きな地図でも大体わかりますから、大きな地図で載ってるっていうことは、まあそれなりの幅の、河川が合流してきてる。で、それ以外にも、まあ小さな河川が合流してる。一応貯水すれば、奥行きは10キロ以上先まで多分貯水できますから、満水状態だと。だからそこも発電量は大きい。だからそこからいろんな河川から、まあしじみ川、箕面川もそうですけども、加古川に合流している。だから各河川で一応水を溜め込んでしまえば、継続して、まあ、加古川のある程度の位置から1メートル ×1 メートルや20センチ ×20 センチを24時間稼働させることができる。ギア比を、だから1時間もかけたら相当ギア比上げれるんじゃないですか。人間は自転車で例えると、肺活量とか、そういったところで限界が来るから、漕ぐ力がなくなってきて、ギア比が、限界値が限られてますけども、もし永遠に火が上がらなくて永遠に足に力が入るんであれば、ギア比をずっと上げていくことができるんですよ。だからこの考え方であってる。だからこんな境地にたどり着いた人間なんかまずいない。琵琶湖の方の地下水流トンネル発電はタービンのそのコイルのところが高熱になるでしょうから、そこに上に水槽を設置して水蒸気発電、沸騰すると思います。かなりの高温になるでしょうから、1分間に多分2000回転を超えるような回転数で
発電してるっていうことは金属ですから、で密閉ですから中に相当熱が蓄積されていってずっと高温になり続ける。だからその輸送のところがある意味冷却水のような意味にもなる。車で例えるとまあ冷却水ですね。だからそれで発電をすると、合理的に。まあ、回転数によって融解温度まで達しなかったら回転数は、融解の温度の一歩手前ぐらいのところまで上げれますから。しかしそれを行ったところで航空機とかを飛ばす以上ガソリンの損失は免れない。どちらにしてもスポーツ振興法はいらない。商業原理に合ってるところ、要するにもともとそれで国民に人気があったかどうかははっきりする。だから人気のないスポーツはいらない。そんなところにお金は出さないよっていう企業の姿勢が必要になってくる。商業原理。で、テレビ局も合併して規模縮小。人口統計はそもそも間違っていた。それはホームページ IKS 現役の51番に記載しています。で、人口に関しては、それくらい前から YKS 家はテレビで放送するように言って、で世界中から死亡届が届き始めて、ここ4年ぐらい前から急激に人口が減ってきたんじゃないですか。死亡届が届いて、本当は日本人として戸籍が残っていたけども他国で死んでいた人たち、何十万といきなり数が4年前から減り始めてます。でペース配分的にその死亡届、その他国日本人であった人間であると、もともと日本でも国籍があったっていうその紹介ですね。照らし合わせの方の紹介ですね。だからその作業のペースがある一定の人数で行われてるから、ある一定の人数の数が上がってきてる。で慣れてきてるからスピードアップもしているだと思いますよ。これが真相で、ホームページは YKS 検疫でその人口の件に関して、まあ、梶原か梶原というものが、まあ、あれこれ言ってきていて、その人間の返答する内容を見ていたら、多分この辺に住んでた連中か、テレビ局絡みの連中。で、何県に住んでるか、自分から明かそうとしない。で、自らの努力を怠ってる。で、代議士の秘書を務めていただとか、そういうことを述べてる。本人の言ってることが本当だとするのであれば、23歳ぐらいから、代議士の秘書を務めていたことになる。若すぎる。無理や、そんな年齢じゃ。社会でいろんな形での労働形態だとか、いろんなところで働いてみなかったら実感が持たない。だから、そこの返信で淡井圭介が指摘してますけども、ちょっと iPad の方に持ってきますね。で、その中にコメントした人間の中に警察官は混ざってるかどうかや。はっきり言ってしょうもない警察官多すぎる。実力のあるような人間ほとんど見当たらへん。目もせえへん、全然。特に有馬警察署の人間。で、ホームページは YKS 家の履歴で開示しても全然自分で読もうとせえへん。もう最初から仕事する気ない。また階段を上がっていこうとかするな。余計な人間はまた来たみたい。先ほどの続きですけども、先ほど廊下を歩いていたのは老人3名。まだ集団でタモの吸う癖が抜けないようですね。で、今顔変えられよ。鬱陶しい。老人の顔にすんな。そいつらは違法行為側や。ストーカー行為法違反。付きまとい行為や。で、
この文章を見てもらえますか。私のアップロードしてる文字見えにくいと思いますから言いますね。読み上げます。メモしてください。それで検索できますから。老人ホームがどこにあるかと作りすぎてる件、国会議員の方たちや公務員の方たちや建設業界の人たちは特に覚えてください。で、この内容に関して返答してきた人間で、この中に全国フープのプレイヤーの終わりというものがいました。で、この者たちはどうやらこの近辺に住んでる者たち、この近辺で明らかに医療業界と政府が癒着して、建設業界と税金使って余計なものをいっぱい建てていたかっていうことを明確に撮影してる内容、その内容に対してごまかしの内容を言ってきてる。淡井圭介がどのように返答をしたかとかを、これを見てもらったら分かります。多分複数の人間がこの梶原和幸という名前で梶原かもしれませんけども、で、この者たちは潔悪い、根性ないから、自分たちで実質的に頑張ろうとしないから、大した仕事多分したことない人連中、淡井圭介レベルではない、絶対に。で、文章の書き方とかが途中で変わるから、多分複数の人間で書いてある。で、春山整骨院に集まってきてる。で、介護で来てるとか言い始めてる。今から仕事とか言い始めて、春山整骨院に。この者たち本当に調べた方がええ。敬語を使ってる時とそうじゃない時があって、もしかしたらコピーかもしれませんけども、誰かの文章の。いろいろ言うのは簡単です。本当にそう思うのなら、政治活動なり民間企業の力でもいいので、何か行動してみて、その上でご自身の主張をされるといいと思います。これ言ってる時点で、この人間は全然何も調べてないんですよ。とりあえずもう言い返したらいいと思ってる。君が見てないの。ホームページ、淡井圭介の出来の文章とか。社会経験なんか君たちを積んでるの。いい？税金マジで働いてきたところなんか、ほとんど人間癒着なの。横領事件や。スポーツ関係も。YouTube というのはそういう無責任な発言ができる場所は理解できますが、あまりにもひどい。一市民として勤勉に働き、お金を稼ぎ、家族を養い、つつましく生きることの方がよほど立派だと思いますって記載してるんですけども、名前と住所、電話番号、名乗りなさい、身分証明書、開示して。それができないんだったら、君たちはずっと違法行為をした側の人間だと認識する。どうせ調べたらいろんなことが出てくる。もともとの社会の設計でそういうふうになってる。自分たちで散々淡井圭介に対して喧嘩をふっかけてきた町ぐるみで、三田市民と特に神戸市北区の人間で、散々絡んできといて、テレビ局の連中とつるんで、組んで、追い出していってるよ、テレビ局はそういうやつら。勤勉？君たちは勉強しないわ。社会のこと少しは勉強せ。で、現行法規と現代日本法規をまとめたら淡井圭介や。お前らにできたことじゃない。司法修習生以上の人間で誰ができてん今まで。同じこと。何人いた？今までの歴史で。それを知ってるのか？で、その後記載した内容は？淡井圭介が人権作文、世界中の政府上層部の人間が淡井圭介が二十歳ぐらいの頃や、世界中から集まってきて、そこでの承認は今の天皇陛下の成人様と雅子様や、その前に人権作文を読んでる。だから黒人初の大統領の道が開けた。1997年頃の話や、清掃されて出席されてる、公式会見や。その時点で、20歳で淡井圭介と同列に並べる人間はいない、この世に。そして実際その、十数年後に、本当にアメリカで黒人初の大統領が誕生した。
世界中の政府上層部の人たちへ、ちゃんと話を。根回しをしていた。根回しとは、賄賂を渡すことじゃない。漫画の読みすぎで、頭のおかしいドラマの見すぎで、バカになってる連中は、根回しの意味をちゃんと調べてない。円滑に話を進めるために、話を伝えておくや。で、オバマ大統領に広島原爆投下の日に訪問してもらうように頼んだのは YK ですけど、青函法による陳情で。8月9日、長崎原爆の投下の日に来てくれたのはパンギム国連総長。2017年や。数年前に YK ですけど、打診しと。どうしもうどいつもこいつも YK ですけどしてきたことを認めてない。すぐに忘れよ。右の耳から入って左の耳から抜けていく。身勝手に年齢が上なだけで自分の方が上だと勘違いしと。今まで大した銀なんかあんまりもらへん。この世の中。もうこれが本当の話や。淡いケースが勇気持ってこういうふうに前へ出ていくような人間がいなかったら無理や。もともと。癒着やらん、ずっと政府の人間が。建設業界とかと。昔それで田中角栄が捕まっとんのに、まだ同じようなことずっとしてくるやつが次から次へと出てきよう。本当に嫌気さします。本当に。どうせこの辺の介護事業関係者と、あと、神戸市北区の北新ビルのところの、福祉課のところに変な人間が多い。で、障害者扱いをして、自分たち、こういうふうにストーカー行為を、多い日は1日200人ぐらいで行って、それも朝の4時からとか、夜中とか、それをグループ作って、多数の人間がそういうふうな行動を行って、淡井圭介を睡眠不足にさせて、精神病院で睡眠薬をもらうようになった障害者扱い。違う、逆や。政府の中とかに障害者がいたんや。障害者と淡井圭介が、淡井圭介に対して誰が障害だったかっていうことよ。漢字の意味見てみ。病気とかじゃないから。で、政府は淡井圭介のことを障害者扱いしてきた。逆や。総務大臣の下で NHK が存在する。そして民間のテレビ局がある。政府の責任や。フェイクニュース流してんのは。で、本当のことをテレビで公表しなかった淡井圭介の件をな。で、誰が正しい生き方をしていたかっていうのを世間に公表しなかった。政府はそれを逃げた。もう一度、夕先の列車の話に戻りますけども、もしかしたら自民党が河川水門開式ダム発電の話を断ったから、弓に傷入れられてるのかもしれない。もともと、政府上層部が暴力団側だった。1956年に売春防止法が出来上がるまで、どれだけ無茶苦茶な世の中だったかは知ってるはずや。金で女を買っていた。女が金で男を買っていた。だからテレビ局の連中はそういう奴らと仲良し講師だったから、それでお金稼ぎをしていたから、そういうドラマとかで。ベッドシーンとかエロシーンで。昔流していたから、テレビで本当に。経団連とかの上層部も同じや。性風俗とか言っとったやつは何におんねん。正直に言うてみ。で、淡井圭介を、そこに、会社の人間使って、上司に誰か余計な人間をつかせて、そいつに連れて行かせた。これが多分実態や。そこから三井グループがエロ業界をキャバクラを開いていたっていうことがバレて、そこのキャバクラでもね、揉ませとった人間が老人の男性に。もうね、揉ませとった女が髪の毛染めた。名前まで知っとう、フルネームで。
追い出したよ、数年前に。神戸市北区の藤原台、三井住友銀行藤原台支店から。もうかれこれ5年以上になるんちゃう？最初から組み伏せて、お金の貸し出しの窓口に座らせと。それでジャブジャブお金出しとったやろ。この辺でばらまいて。だからこの辺の大きな家に住んでる人間が政治家になってる以上、そいつをまず検挙せなあかん。金庫系。フィナンシャルグループと増税組んどったやろ。で、福波っていう人間も元国会議員だったんやろ。この辺に福波っていう家いっぱいあるけど、表札の。福波グループが金引っ張ってきたんやろ。もう原山聖子さんに出入りしてんの見たから。昔もあそこは閉鎖されて、2003年に解体されてんのよ。判決出て。裁判所の判決に背いたら即逮捕よ。なぜ警察官が動かん。有馬警察署。有馬警察署内で働いてない人間がその辺から出てきの知っとうから。そいつらの勤務実績ってどうなってんの？何してんの普段？しっかりした人間とそうじゃない人間とに分かれてる。やっぱり混ざり込んでる警察官の中に。お互いあんまり信用せん方がええ。行動と言動で物事見極めた方がええ。もともとエロ業界の人間が裁判官まで、もう政府上層部から警察官までいっぱい関わってる人間、そいつら側の人間いっぱいいたんだから。法律見たら分かるやん。1956年やぞ、売春防止法がやっと出来上がったん。それが淡井圭介がテレビ局にあれこれ言ってやっとそういうのを放送しなくなった。だから淡井圭介は二十歳ぐらいの頃にそういう連中との、まあ、激しい戦いがあって、まあ、まとも側の人間がなんとか勝利を収めたっていう部分。だからそれをもう一度ふっかけてきたのが春山聖子水。で、警察官で強制わいせつとかの件を受けなかった警察官が、春山整骨院のマッサージ屋として現れと。で、マッサージ屋自体は認められてない。平成21年の判例六法で、そういう判例が出と。ハリキューマッサージ。もう同じや。2003年に建物解体されてる時点で判決で背いと。そこで金稼ぎする奴らは何回もそれで逮捕されたえ。教えと、本人らに。もう一度言う。この辺りは、田王寺駅から岡場という、一駅の区間で、田川神戸市北区という、どちらかというと山の中、たった一つの駅の区間で、内科と歯医者が、個人開業医みたいな連中が、10軒以上ずつ出来上がっと。オークシンビルとかにも入っと。その近辺や。岡場駅近辺から田王寺駅近辺。で、さっき、福波の声の笑い声で、割れたっていう声を電波で聞かされると、挑発行為や。同じや。もう三井住友グループもどうせ三菱も同じや。旧三大財閥とか、五大商社とか、そこから派生してる銀行とか、どうせ同じや。で、エロ業界の勢力は一応ある程度は潰しておる。だけども裁判所の裁判官が淡井圭介の起訴してきた内容を棄却、起訴しようとした内容を棄却した場合、そういう悪党どものエロ業界の勢力が再び復活してしまって。これが事実や。で、淡井圭介の件を法律名と何条とかまで求めてきてる裁判官が悪党側だったっていうことははっきりとわかる。そうじゃなかったら、裁判官の判例で、エロ業界全部見せちまいしと。で、そこと組んでた企業も、軒並み差し押さえられる。それが出来上がってるはずや。そういう商品が一切陳列されてないっていうことや。本屋にも。レンタルショップにも、コンビニにも。できてないっていうことは、全員、我がの金稼ぎのために、
法曹界の人間として仕事をしているふりをして高い高給を得ていた。これがもう実態。はい。日本の裁判官全員の軒並みノックアウト。負け、裁判官の。大阪の高等裁判所も同じや。淡井圭介の件を棄却した裁判部長とか、長谷川さん、あんたたちのことや。君たちに責任感がないからや。第三、先ほどの続きですけども、強制的にメンバーで遮断されたのか、要領なのか、要領のところも日によって違うから、喋ってる言葉の内容によって、強制遮断されてるなっていうのは、何回か理解しています。これはこの世の中の現実。裁判所の裁判官は絶対間違えたらならない。だけども間違えてる。絶対に原告に法律名と第何条とかを求めてはならない。原告がどういう被害に遭ってるか、それを申し出てきたらそれを調査すること。そして自分たちで何法の 第何条違反であるとか、そういうことを要請して原告と被告側に渡すこと。そして時には映像で相手がとぼけるような実質的にこの近辺をうろついていたっていうことをしっかりと世間に開示する必要がある。嘘が全てを狂わせてる。プロ野球界の年俸だとかサッカー界の年俸だとか、もともとテレビに出るっていうことは権利物関係で、例えば著作権法で画像や音声に関して権利が発生しているのであって、まあ、基本給に、まあ、テレビ出演者なら7万円から10万円の基本給の上乗せ、1ヶ月あたりですよ。大体それぐらいが相場。まあ、プロ野球業界とかも本当は変わらない、あんまり。もともと大卒の人間の基本給は21万ぐらい。それぐらいです。当たり前。あまり大学なんかない、もともと。見えっ張りになった世界や。あんまり大したことない。大卒で本当に大したことあるなって思った人間、ほとんどおらへん、この世の中で。税金への食らいつきが激しすぎて、税金への食らいつきの激しい人間が、まあ、増えてるのが大卒。そういう人間を増やしているのが 大学卒業者。大学イコール税金で成り立っているところ。本質はね。もう同じや。なんか河川水門海式ダム発電とかの調査をしに行った時に、ケアをするっていうことは、神がかり的な力での攻撃を加えられるっていうことは、いやだから指にこう完全に切れ込み入れられてるような状態だから、もうその日も撮影してるときちゃんと手袋はめてます。でも、この辺りが血まみれになってる。昼前ぐらいには。どこにもぶつけてない。指挟んだりもしてないし。まあ、とにもかくにも、まあ、先一度撮影した内容では正直ね、もう岸田さんに対しても文句言ってるような内容になりました。で、一旦それは削除しました。だから早く自民党として認めることですね。河川水門海式ダム発電と地下水流トンネル発電。これもう身も持たないですよ。で、正直、その向こう側の JR 道上駅でちょっと山の中入ったところ、ゲージが置かれてたんですよ。二つ。
もうそれも撮影して、一緒に閲覧できるように近すぎると、ね、YouTube 一覧表のホームページ、粟井圭介の利益の YouTube 一覧表の河川水門開式ダム発電と地下水流トンネル発電。まあ、一応ゲージはもういっかと思って特に撮影しなかったんですけども、ちょっと右見たら急な上り坂だったんですけども、まあ、下っていく時にちょっと右見たらゲージがあるって。基本的にまあ子グマとかを捕獲するようなゲージですね。なテレビで放送されてるのも、大きな熊用のゲージは見たことないんですよ。な僕もものすごい体鍛えたことあるか分かるんですけども、鉄筋あるじゃないですか。あれ、腕力のある人間だったら曲げれるんですよ、実は。だその程度だから、正直大人の、150キロを超えてくるような熊だと、多分あんな鉄格子通用しないでしょ。追って出てくるでしょ。だから、子熊用のものしかないんだろうなっていうのは。だから強度を増して作ろうとすれば、めちゃくちゃ重たくなりますから、檻が。重量が。金属の密度。鋼に変えて。だから、撮影に関しても、ある程度のところでいいんじゃないかなとは思うんですけども、正直。まあ、北六甲有料道路の出口のところ、まあ、唐戸台とかのところから、まあ、新鉄六甲駅の方が近いかな、あの辺りから、有料道路に乗って、灘区かな、東灘区の方に降りていくんですけども、そこで、僕は20歳ぐらいの頃、普通にイノシシが料金所のところを歩いてましたからね。で、結構そこそこ新聞記事でも、西宮市の河川でイノシシが現れたとか、神戸市の、まあ、灘区、東灘区とか北区は絶対いるから、イノシシが。まあ、その当時、イノシシを駆除して、その肉を提供できるような店を作った方がええっていうことになって、もともと豚とか、牛輸入してますから。だから、灘区か東灘区にイノシシの肉を使ったラーメン屋ができたんですよ。まあ、僕は20歳ぐらいの頃、もともと多分フルーツラバークで1997年ぐらいの頃に言って、そういう店舗ができたんじゃないですか。どっか資金提供して。その頃は世界国勢税も一度保有していて、一時的にパソコンも保有してましたね。何かホームページのようなものを記載していたような気もしますし、文章化したものをフルーツラバークの人間がホームページとして作成していたのかもしれませんし、その辺のところはちょっと覚えてないですね。誰かさ、あと先、明日会いに行くわっていう音声電波で言って、粟井圭介の頭の中今撮られてますね。撮ることしか、ま、考えてない、そいつら。特にテレビ局の人間。粟井圭介のアイデアを搾取して、自分たちの金儲けで終わってしまってるから。正直、高島彩も相当な犯人ですよ。自分の立場全然分かってない。これが、法政大学出た人間の実態。意味ない。結局社会で何をしてしたら悪くて何をしたらダメなのかっていうことを分かってない人間が社会に出て、そのまま年齢重ねて上司みたいな形で部下に、しっかりとした仕事の仕方を教えてない。何をしたらダメかっていうことをまず教えてない。で、フェイクニュースをずっと読み上げてるから、最初に妥協が入る。解雇されたら困るからっていうことで、自分のお金欲しさにずっと嘘を読み上げて、いずれ
嘘を言うことが平気の人間になる。普通、真面目に生きてきた人間だったら嘘を言うときに躊躇があったりだとか、表情とかで、不自然な動きをしたりだとか、ペラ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 真顔で、さも本当かのように嘘って普通の人間は言えないんですよ。だけどもテレビ局のアナウンサーになるとそれができてしまう。嘘の総本山がテレビ局。そしてその上が実は総務大臣の元である総務省。もうその上はその上なんか言い始めたら結局国連レベルの話になる。何がしたかったのって。ただ自分の金稼ぎ、世の中を良くするためにテレビ局を開いたんでしょうって。世の中を良くするために議員として立候補したんでしょうって。それないんだったらダメよって、そんなに高い給料って。簡単な答えばっかり。まあ、髪の毛染めてる人間とかテレビに出てる時点で非常に不愉快。BPO 違反。文部科学大臣、この間下ろしたから。BPO の委員会もしっかりと真面目に働いて。働けんのやったら、しっかりとして賃金なんか払えん。それは国民が決めれることや。それを行政側の人間が決めたらあかん。きりない。監査も仕事してるふりだけやったわ。で、捕まえなあかんのは、そういう L 業界を年齢制限だの何だのっていうような判例が本当にあるんだったら、その判例を出したその裁判官とそのグループを一網打尽にせなか。もうそこや。L 業界と完全な結びつきが強いところは。政治家の中にも L 業界側の人間は結構混ざっと。もうテレビ局経由で出てきた人間はもう大体そうや。L で金稼いでしまった後や。テレビ局の正社員として入った人間はな。これが本当の話や。医療業界も医療業界の人間多すぎる。いろんな動画見て確認した。で、昔はアダルトビデオとかも持ってた。で、勧められた。勤務先の人間とかに。で、これ見てどう思うって。で、そいつらがテレビ出たりしとった。もう役者関係とか芸人関係とかや。さすがにアナウンサーはまだ見たことはないとは思うけども、わからん。もう顔が変わる話とかがいろいろあるから正直わからん。だから法律守る気がちゃんとあるんだったら髪の毛をまず染めないことや。それができてないっていうことは法律守る気がないっていうことや。自分の金稼ぎのために不良化してテレビに出てきてるだけ。いらない、そのような人間。女性に多い。基本的に。だから、女性が、男性を立てるみたいな言い方をしてる人間とか、だから昔のその家庭の家のその風景として怖いお父さん、厳しいお父さんみたいなイメージっていうものを持ってるような風潮がありましたけども、男性が女性を立てすぎてたんじゃないですか。何でも許して。男性が注意すればいいんですよ。男女平等やって。だから僕は今注意してる。淡井圭介のその中学生の子の写真見てどう思うって。目次のところとかよく見てみろ。学校教育や。中学生の子の。男子生徒1年から3年まで全員丸刈りや。そうしておけば最初から髪の毛染めたりせえへんっていうのが学校の教育の先生の人たちの教育理念や。男女平等。それだったら女性も丸刈りや。ロシアが頑張ってるように見える。丸刈りしてる方やわな。まあ、まだ今日の日付やし、もう笑い話みたいな話になりますけども、男子2名ぐらい同学年で髪の毛染めてる人間、現れた、丸坊主なの。もう何見てそんなにおかしくなったか分からへん。どうせテレビやと思うけど。けどその頃の時代、僕は中学生の頃は1990年ぐらいですけども、
1985年の阪神タイガースが初めて日本一になった時のスタンドの映像を見てもらったら分かると思いますけども、お客さんで髪の毛染めてる人間まずいない。100人に1人もいない。本当、自分で映像を確認したらええ。各自自分で確認したら分かるから。そんなお客様の髪の毛染めてまで、そんな英越な医薬品まで使って金儲けなんか僕らはしないよっていうような人たちが多かった。その時代は散髪屋さんが多かった。美容院は少なかった。美容院というところが髪の毛を染めさせ始めてる。それはなぜかって言ったら、テレビに出た女性とかが化粧品メーカーとかの CM に出て、かもさも髪の毛染めたら自分が綺麗に見えるとか美しく見えるとか嘘800個を並び立てるから。見た目とかでもそう。だから髪の毛染めてる薬品の CM とかに出るんだったら、普段よりもボロボロの顔になってる顔で CM 出なあかん。海洋基本法違反なんだから。本当はこのようなものを使ってはなりませんって言っといたらいいねん。私は使ってしまった後ですって、このようなものを売ってはなりませんって。文部科学大臣を脅しとんのに、淡井圭介が2ヶ月ぐらい前に宣言しとん。この間内閣改造あったでしょ。一般人の髪の毛染めてる人間とかテレビ局絡みの人間言ってる。まあ他の公務員とかにもそうやけど、君たちの方がして、淡井圭介。こっちは大臣と同額として扱ってもらっと、国会で総理とか宣言しとん。大きな声で全員にはっきりと聞こえるように、国会広いから。他の大臣でもそういう人いっぱいいた。そこでの嘘は罪に問われる。淡井圭介は罪に問われるんじゃない。淡井圭介を大臣として認めなかった人間は罪に問われねえや。っていうことはほとんどの人間は淡井圭介の下や。ここまで頑張ってきた人間じゃない。お前ら、淡井圭介が頑張ってきた内容を認めようとしなかっただけや。ただただひたすら自分たちの悪さっていうものを隠したかったからや。で、さっきの動画、三田市の元公務員とか混ざってへんか。神戸市北区の公務員とか、まあ公務員の施設とかで働いていた人間とか、多分そうや。探したら多分出てくるわ。そいつらか、そいつらの身の回りの人間。大学から出てくるときはただ出てくるから。昔と同じ。同じこと昔もあったから。淡井圭介が二十歳ぐらいの頃。問題が多すぎる。淡井圭介の邪魔をするやつらが障害者かといって、国が障害者として認めるんじゃなくて、適応障害なのは淡井圭介じゃなくて、淡井圭介が別に適応障害ってされてないけども、医療業界の医者がまず適応障害だったっていうことや。それと精神病院に連れて行きたがる警察官が適応障害者だったっていうことや。そしてそれは健常者として生まれた以上、適応障害者なんかいない。ただただ国が、行政が、文部科学庁がコンピューターを使って人の命まで搾取していた。これが実態や。淡井圭介が攻撃されなきゃならないんじゃない。そういう業界の人間が攻撃されなきゃならない。ルール法律でいくと、正当防衛や。同じ目に遭い。そうせんかったらお前らはいつまでたっても自分たちの知る悪さを理解できない。この嘘にまみれた戦いで警察官の制服を着るだけだったら真面目な人間なんかわからん。大体間違えてる。
もう長くなるから、この辺で、動画終了します。皇居行った時に、本当は皇居行く前から河川水門改水板発電とか地下水流トンネル発電、だから一応岸田さんは全部いるっていうことは国会で大きな声で言ってる。で、テレビでもそれは見ました。っていうことは野球。だから才木投手がどの指を切って血まみれになっていたかっていうところと、昔の左手のこの親指のところ、藤浪晋太郎、彼がピッチャーとして十何勝を挙げた年、春先の4月ぐらいの頃か3月下旬の頃に親指血まみれになってる。だから爪は切っとかなあかん。で、爪伸ばしてたらボールがよく曲がるとか、それは違うから。間違えた知識。ああいうケースが頭の中をしっかり貸したら、爪なんか伸ばさなくていい。握力や。自分の握力でコントロールするものや。握力鍛えるのをサボってたからとちゃうか。かといって、藤浪晋太郎のあの体格で握力ないかって言ったら、それはそれでないと思う。どう考えても70ぐらいあるんじゃない？握力。70キログラム。ない？身長170センチほど長いケースけども、絶対握力60半ばぐらいはあったよ。中和株式会社で、一時的にせよ、意図的に体鍛えたこともあったけども、週5日の勤務でね、週6日の勤務させられたら余計筋肉つかないから。オーバーワークすぎて。無理無理。もうめちゃくちゃしんどい。体が回復しない。会社に殺されそうになった。その時の店長が警察官。で、今考えた社長だった矢野秀明って名乗ってた人も、警察官してたことある人なんだちゃうか。無理やわ、この社会。警察官が働き方分かってないもん。で、それ、むちゃくちゃな働かせ方を、非正規雇用の人間させてるんだもん。これが世の中の実態や。一応まだ河川水門改式玉発電の撮影には行きますけども、用意見て。もうあんまり寒くなってきたら、その笹山川の上流だとか、そこから向こう側に合流するところまでの撮影だとか、もっと上流のところ、西脇市よりも上流、もしかしたら多賀郡の方行くかもしれませんし、北の方に JR で行けるところまで、氷上の辺りかな。あの辺りまで行くと、あとは河川、徒歩か、バス停があるかどうかわからないし、あそこまで田舎行くと、まずなかなかバスが走ってないでしょうからね。だから車、これが車を普及させた大失敗。車が普及したからバスの本数が減ってる。で、バスが走らなくなったりしてる。車は世の中の全てを奪わすと、一般自動車。もともと乗る必要がないのに買ってしまった人たち。電車バス等でみんな歩け、仕事とか本当は行けるほとんどの人が。ごく一部の人だけ車が必要なのだ。で、農家の人たちもほとんどの人は歩いて買い物行けます。JR 道上駅の近くの人とか。あとは電車使ったらええし。車かもやと同じや。電車料金は安い、あの辺りは。で、バスも走ってるから、お米とか収穫して、JA とか持っていくんだったらバス乗って持って行ったらいい。20キロぐらいだったら運べるでしょ。灯油2缶で36リットル。大体36キロぐらい。
1日で僕らなんか多い時、という間に換算して550缶ぐらい運んでますから。で、バス停とあとバス降りてからちょっと歩くぐらい、誰でもできるでしょう。それぐらいしてるから筋力の維持とかができるんであって、でこの動画本当に皆さん見てくださいよ。国会議員の人たちとかも、あなたたちは多分コンピューターに守られてるから、結局神がかり的な力で人体にこういうふうな裂傷とかそういうものが発生しないんでしょう。だから本当に左側の肺とか穴開けられてるし、それは何なのかわからない。どの方法なの、どういうふうな方法だったのか。ただ宣言はされて、2002年の秋までにですね、だから夏場手前の6月ぐらいなのかな、それぐらいの、秋までに宣言されてますからね。だけど誰も手助けしてくれない。で、これは檜山さんへのメッセージなんですけども、元阪神タイガースの、この間向こう側の河川、宝塚の駅の近辺のところで、まあ、交差点で見かけましたけども、今日のお帰りという関西のニュースで、檜山さんがたまたま出てたところを見たんですけども、そのままでいいからって言ってたんですけども、そのままでいいかの意味がわからない。球団がお金払うのを渋ってるからそのままでいいからって言ってるようにしか聞こえない、本当に。お金払う気あるんだったら、淡井圭介の携帯電話にちゃんと電話かけと。で、書類交わして、しっかりとお金払っと、示談金とかして。勤務していたことにするにしても、日給とかでね、頭なんかかしてるのは権利もの、2.5%。だから法律のこととか社会の仕組み分からん奴らがすぐにアホかとか言って言ってきよ。どこの誰なん？お前名前なのよ。この動画見て物言ってるんやろ。それでも家なんか傍聴したやつか。どこの国の人間や。名前なのれ。聞こえんぞ。お前らが根性ない人間だっていうことがあれすぐ分かる。都合の悪いことはすぐ隠蔽する方やろ。すぐに謝罪や。何か悪いことしたら。謝れ。そういうところから人間性が良くなっていく。今、スーパーコンピューター、日本の世界ランキングは4位。こうやって証言残しておけば、いずれ明確になるかもしれない。ただ、左側の肺に穴を開けられることはあらかじめ宣言されていましたからね、2002年の時点で。で、2003年の1月に肺に穴開いても。まあ、加谷公平っていう、その当時のサンパルス六甲の、社員として働いてた人間がまず怪しいのと、他の人材派遣会社、他というか人材派遣会社として働きに来ていた人間もどのような人間が混ざっていたか分からない。で、もともとサンパレス六甲の、それは何か、人材派遣会社として来た人間で、男性1名で、やっぱり加谷公平の方が怪しいか。で、そいつに、キャバクラ連れて行かれてる。
最初の1回目は上村秀明っていう男。そいつはフルーツアーパークのレストランカトレアで黒服着て現れと。もうそいつの、まあもう、もうそいつの、大使の勝訴は、彼執行までのものがある。それもホームページに掲載して公開しようかなと思うんですけど、裁判の勝訴とか内容っていうのは開示するものやぞ。裁判所行ったことない人間の考えそうなことやな。個人情報方法だけで何でも名前と住所電話番号載せれねえと思ってた大間違いや。逆や、全部開示するものや。個人情報保護法が出来上がったとしても、あったとしてもや。公文書公開っていう法律がある。土星六法と、現行法規と現代日本法規を一つにまとめた、現行日本法規というもの。それを一回作って、神戸市の大倉山中央図書館に配備されている。安倍政権の頃。それをもう一度二つに分裂させたやつらが二重行政側。意味ない。現行法規と現代日本法規に負けても、もともと書いてる内容は同じ。バレたら困る連中は物事をややこしくしようとしてただけ。それがもともと法律業界のやつらの生き方。実務的に働いたこともないのに、あれこれ法律をいじくり回そうとするかね。逆や、法律の数減らさなか。もともとの法律でも政府が書類をいろいろ変えてきたりしてしまうんだから、もうそれだけでも世の中もみんな何がどうなってるかよく分からんよな。だから社会全体の仕組みを国会議員の連中は分かってなかったのよ。給与の算定表とかそういったもので、事業規模とかで、雇用者数で、社長とかの給与も決まってくると。六法全書のごく一部の会社法を見ただけで、その議事録、月に1回会議開いて、月で置かなきゃならないっていう、記録しておかなきゃならないっていう、それだけ覚えて、ひと月に1日だけ出勤したら、あとはええって思ってたんじゃないの、本当に。そんな役のとき、そんな役に立たん社長いらんよ。給与の算定表通りや。時間給通りの計算や。で、あとは、しっかりとした利益とかあったり、しっかりとした、働きがあったら、まあ、賞与があるかなって、そういうこと。あとは会社の余剰金、みんなの労働力。正直に言う、もう老人になったら大した労働力なんかみんなない。動き遅い。ダラダラしてる。普段から体着て出ないと、みんなそうなる。以上、皆さんご対応のほどよろしくお願いします。まあ、その、今日は、この内容は、その皮膚がね、本当に裂傷してるっていうものと、まあ、一度もう一回見せておきましょうか。この辺、チーンの後。昨日、異常者はありましたけど、まあ、それが、おそらく、まあ、この辺がね、血まみれになりながら、ずっと撮影していたっていうことですね。からね、檜山さんの言ってること、そのままでいいからとか何か言ってたけども、昔もそれ言ってなかった。でお金まで払ってんや。もういい加減にしてくれよ。
これやったら奴隷と同じやろ。結局何が阪神・淡路大震災の被災者を助けるやねん。君たちの会社の社長とか言いに来と。もうその人たちはこの世におらへん。阪神タイガースだけじゃないよ。もともと阪神・淡路大震災の被災者を助けるっていう方向性で集まってきてる。ただしこちらは、様々な内容を提案してる。アメリカ初の黒人の大統領だとか、文章を読めばわかる。そしてそれは実現した。そしてその後も様々な内容を実現してる。どれもこれも、その辺の都道府県知事とか市長が出してきたような実績をはるかに上回る。10年以上知事をしてきたような人よりも、こちらの実績の方が大きい。これは本当の話や。もともと兵庫県知事の井戸さんは YK 助と会ったことのある方の人だけども、だけども YK 助からの勧めでもう70何歳でしたから、もう降りてもらいました。だから、知事としての、だから大臣と同格ですから、大体そういう人に向かって、なかなか、物を言える人間はいない。そういう意味でも、そういう立場に近い人とか、本当はそういう社会的地位とかじゃなくてね、何を成してきたとか、どういうふうな生き方をしてきた、だから彼が言うんだったらっていうようなことで、受け入れてもらうっていうのは本当は一番いい。お互いのために。あんまり社会的地位をちらつかせるのは正直本当は変。だけども、ある程度それ言ってなかったら、もう今日もそうだけども、男二人組が、21時過ぎぐらい、淡井圭介の自宅の横を歩きながら、絡んできと、自宅内にいる淡井圭介に向かって、向こうはまだ社長に言われるだからとか、社長に怒られるだからだとか、笑いながら男に、淡井圭介のことを、嘲笑しに来てる。要するに挑発行為、迷惑防止条例違反、ストーカー行為法違反、裁判妨害、他にもいろいろある。併合罪、違反過重、政府は罰金刑で処理しても同じや。裁判官も行政の人間や。なんでそいつがいつまで建物触っとんねん。その辺ちょろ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 歩いて。喧嘩売りに来るやつしかおらへんや。二人で歩くからや。一人で歩け。以上。もうどこの国でもええから、もう、そいつらの姿とか名前と住所、電話番号ちゃんと晒して、で、そいつらの、口座とか差し押さえて、で、何回淡井圭介の自宅まで来て、自宅の近くまで来て、あとは買い物行った時とか、いろんなとこを待ち伏せしたりとか、こちらに喧嘩を言いに来たのか、そいつらがどういうつもりだったかな、もうどうでもいい。明らかにその状況を見たら分かるから、言ってる内容とか。他方にいた人もその情報を、開示して対応してもらえません。で、お金早く淡井圭介に、そいつらの、罰金で払わせたほうが、お金早くこっちに回してください。法律ではそうなってます、本当はね。この本当はねって言った言い方で、本当じゃないような形で受け止めようとする連中は存在するんでしょう。本当だからこの言われた通り絶対せなあかん。淡井圭介の言われた通り。子供のことじゃないよ。この淡井圭介。